放送室。どうもアルコ&ピースの平子と酒井です。お願いします。こちらはしくじり学園の放送室からお送りいたします校内放送でございます、はい、毎回様々なゲストをお呼びしその本性に迫る23分間ノーカット一発勝負でお送りいたします放課後秘密の校内放送でございます、はい、ということで早速お呼びいたしましょう。今回のゲストこちらの方です。お願いします。横山由依です。よろしくお願いします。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 はい、毎回こちら ゲストは芸人の方が続いてたんですけども、そうですよね、はい、武田真治さんでその壁が崩れまして、はい、様々な方を呼びしてね、はい、よろしくお願いします。すごいな。プロフィールいきますか。ちょっと、ね、ちょっと簡単に。小山由依さん京都府出身、30歳、はい、30歳です。すごい。2009年 AKB48 9期生と就活動、はい、2015年、グループ総監督就任、うん、2021年に卒業し女優タレントとして活動中ということでございます。同じ太田プロで。そうです ね、そうなんですよね、うん、初めてお会いしたのが、うん、多分私有吉 AKB 共和国だと思うんですけど、だいぶ前、だいぶ前ですね。なんか芸人と一緒に AKB の方でネタをやったりね、コントをやるみたいなのがあって、アルピーさんとは多分私一緒にはやってないと思うんですけど、その場には確かいたので多分あれが初めてだと思うんですけど。彼か、懐かしい。なのだって我々もテレビ出始めだから何にも覚えてないね。そうですよね。もう頭パンパンで、いや TBS だって聞こえてね。そうですね、ありましたよね。そうなんですよ。すごいわ。いや横山さんはね、何でもこちらしくじり先生、あの生徒としてですね、46回出演、最多出演らしいですよ。本当にありがとうございます、ね、嬉しいです。すごい嬉しいです、ね、やっぱり、うん、もうだってレギュラーだって勘違いしてる人もいるもんね。いやもう本当に、うん、いやありがたいですね。私そのしくじり先生がこう初めて一人で何回も呼んでいただけるようになったバラエティ番組なんですよね。そうなんだ、もうなんか50回記念とかで先生側で出ればしくじってます。しくじってはないだろうけど、逆にそのね総監督とか、はい、いろんな経由してきたその経験談をさ、はい、聞きたい人も多いと思うんだけどね。そうなったら50回全然到達しないみたいになったらめっちゃ嫌なんですけど急にスローペースになっちゃってみたいな。めちゃ悲しい。でもしくじってないでしょ多分。表に出てる面ではしくじってない。いや裏のねなんかメンタルがドーンと落ち込んだ、ね、自分個人的なのはあると思いますけど、表に出てしくじってはそんなない気はしますけど、ね、今のところは。総監督とかやってたら、はい、それこそしくじれないのはもちろんだけど、うん、自分のメンタルが落ち込んだからってそれを表にも出せないしっていう時期が長かったわけじゃないですか、うんうん、そうですね、ありましたね。しんどかった。しんどかったですね。一番しんどい時期はいつぐらいだったんですか。正直、うん、まあ、高見菜さんが卒業を発表されてから1年間いらっしゃって、うん、それで次期総監督っていうので、うん、でも総監督ちょっと2人いるっぽい時期になったところがあったんですよ、はい、引き継ぎ作業じゃないけど、でそれで結局自分がやっていいのか高見菜さんがやるのかみたいなところの、なるほど、せめぎ合いで、はい、結構自分って必要とされてないんじゃないかって逆に思っちゃうというか、なんか高見菜さんがやっぱやってくれちゃうし、卒業ってことでフォーカスも当たるので、なんかいる意味あるのかなみたいに思っちゃったりとか。でも自分が何かでグイって言ったとしてもそれもやっぱりなんか見られてるような気がして気にもなっちゃうだろうしね、うんうん、そうですね。と、まあ、就任してからはやっぱりなんだろう、まあ、みんな味方でいてくれたんですけど、うん、メンバーもスタッフさんも、うん、でもなんか全員敵に見えちゃうというか。それって何歳くらいなんですか。23とか4とかなんですかね。23でか。そうですね、23なんてさ、バイトで20円時給上がったって喜んでるよ。本当本当。ほんとすごい経験してるわ、だから人数が多い分、うん、まあ、いろんな人間がいるなっていうのをすごい学んだと言いますか、うん、総監督でチェンジしたじゃないですか、はい、今だからこそ言える部分もあると思うんですけども、うん、世間からのその時の総監督、うん、お前になったんだみたいので、うん、冷たい風当たりってありました。
あ、正直ありましたね。やっぱり高見菜さんっていうのが、うん、やっぱりなんか AKB のもうイメージといいます か、 なんかリーダーのイメージで出来上がっちゃってたので、高見菜さんができることはあなたもできるでしょっていう目で見られてた気がしたんですよね。だから、まあ、高見菜さんだと MC で回したりもするし、締めのコメントがなんかちょっと名言っぽかったりとか、 あとはなんかみんなを鼓舞することもできたりとか、まあ、叱るみたいなこともできたり、まあ、結構本当にリーダーとして完璧な形を提示しちゃってたので、うん、結構そこに私もあそうならないとなみたいなので萎縮しちゃったりとかしてましたかね。カットあったんだ、ね、あの時。そうですね。でこれグループを卒業するじゃないですか、はい、芸人ってたった2人でも3人でも、うん、組んでたものを解散して1人になるとめちゃくちゃ怖いんですよ。うん、僕らもそうなの。別なコンビとトリオを組んでて、はい、解散してピンでやるの怖いからくっついたんですよ、うん、なるほど。で今正式に結局組んだんですけど、うんうん、グループを抜けると、うん、その後の活動って どう感覚的にやっぱ怖かったりとか、それとも開放感なのか。なんかまあどっちもあるっちゃあるんですけど、でもなんかそのグループにいる時に総監督を後輩の子に引き継いでから、その舞台に出たりとかバラエティの番組に呼んでいただいたりとか、そういう意味で、あ、自分はこういう方向やっていきたいなっていうのが見えながらこう卒業に向かっていけたので、だから結構楽しみな気持ちがすごく多かった。そっか、今度は逆に総監督としての引き継ぎ作業をする側になっ て、うんうん、ってだからその1年長かったなってちょっと正直思ったので、はいはいはい、3ヶ月でも引き渡して、あ、なるほど。そういうのはちょっと自分の中ではやっていったりはしましたね。今って楽だね。新しいランド時って厳しかったけどね。嫌だな、嫌な OB だな。めっちゃ嫌な感じですけどね、それだと。でもなんかその自分の経験上、これは長かったなとか辛かったなっていうのはちょっとなんかできるだけ後輩には、あの、短くやってみるのがいいかなとかっていうので、ちょっとフレキシブルにやってみてます。横山具合悪いんだから調子に乗ってんじゃねえぞ。そういう子さんの言ってたやつですよね、映画のシーンね、うん、逆にめちゃくちゃ楽しかった思い出とかあるんですか。一番楽しかった、うん、グループで、いや、もう全部ですね、これ本当に本当です。私でも一番で言うと、AKB が初めて東京ドームにのコンサートをやった時にもう加入してて、で私もその16人とかに選ばれる選抜メンバーとして曲をやったりしてたんですよ。新人ではあったんですけど、その時はあもう今ここで人生終わってもいいなって本当に正直思いましたね。ポニーテールとシュシュって曲があるんですけど、その曲が結構爽やかで、なんかその曲の頃に私もその加入したりして、その研究生の時期とかがあったりしたので、そういう思い出もありながら、今このお客さんの前でパフォーマンスしてて、あ、もうこれ人生今終わっても後悔ないなってちょっとそれは思いました。マジで、それだけすごいんだ、やっぱ。俺らもさっきさ、1時間前さ、東京ドーム行って始球式やってきたの。すごい。酒井がね投げて、どうでした？もうここで終わりでもいいかなと思って。ゴールでいいやってちょっとだけ思っちゃった。本当本当ですか？すごかったわ。ずっとやりたかったってこと。いや、やっぱ野球好きだし、ずっと見てきたマウンドだから、やっぱ確かに、それとは違うけどね。全然同じ景色見てたの。違う違う、全然違う。思いましたね。でも本当やっぱ仲間とか、そこで出会ったスタッフさんだったり、今 AKB じゃなかったら絶対に出会ってなかったものが本当にたくさんありすぎるので、そういうのは本当宝物だなと思いますね。だからこの、タレントキャリアは AKB がスタート、そうですね、そうなります。まさに本当に、何もしてない学生時代、学生時代は、もう遡ると小6ぐらいの時になんか事務所のレッスン生になったりとか、そういうのはあったりしてたんですけど、で中学生もなんかレッスン通ったりとかそういうのはありましたけど、実際デビューしたのは高校2年生で AKB に加入する時なので。誰を見て AKB になりたいっていう、なんかちょっとこれはあれなんですけど、
ケミストリーさんの。え？あのこうシャンデリア。あ、わかる。オーディションだ。朝やんね。ねえ。はい。なんか朝やんもふわっとちょっと見ていて、うんうんうん、でそのだいぶちっちゃかったでしょ。それはだいぶちっちゃかったですよ。そうだよね。でも母が多分すごいそれで好きになって、うん、でなんかタイミングがあって、うん、抽選で当たったからケミストリーさんのコンサートを大阪城ホールに家族4人で見に行ったんですよ。でその時に。私もこのステージに立つ人になりたいって思って、うんうんうん、歌も大好きなのでこの歌で人の心を動かせるってもう最高って思って帰り道に親になんか私もステージに立つ人になるっていうのを言ったのが小学生ぐらいですかね。ケミストリーだったんだ。そうなんですよ。本人に会って言う機会ってあったんですか。はい、それが私ソロコンサートを AKB の時にやらせてもらった時になんとゲストで来てくださって、で PC インソーバードリーム一緒に歌って。やばいですよね。やばいね。そうなんです。そうでライブとかもまあそれあのまあなんだろう、もうずっとその小学生の頃から親にケミストリーさんのライブはもう地方でも結構連れて行ってもらってたんですよ。でこの間武道館で20周年かなのコンサートがあった時も普通に母がチケット取ってそれが最善だったんですけど、まあでもそれで行くっていうことをお話しさせてもらったらちょっとご挨拶もさせていただいたりとかして本当に夢をもらってますみたいな。すごい。言い方難しいけどケミストリーってさ、うん、歌うまいよ。そうなんですよ。そうなんですよ、ね、マジで。そう、何なんだろうね。あれ本当になんか歌手の人に言うことじゃないんですけど、うんうん、本当に歌うまいです。うまい、うまい。なんか歌うまい人っていっぱいいるじゃん、はい、歌いっぱいいるんだけどケミストリーって歌うまいよ、うん、知ってんだよ。しかも私この間3月の6日にも、うん、あの中野サンプラザでライブやられたんですけど、はい、それも行ってきたんですけど、マジで歌がうまいですよ。知ってんだって。だからマジで歌うまいの。ケミストリーが。俺もね、俺もね、うんうん、これケミストリーと同学年なんですよ、うん、あ、同い年で。同い年ですか。で、うん、それこそその朝やんの時期に、はい、自分はこうやって芸人やろうと思ってるけど、うん、もちろん仕事も何にもないし、もうバイト、まあ、オーディションすらないような時期に、はい、もうちょっとしんどいなってなってる時に、うん、あの二人がオーディションでバババババンって言って二、うん、人が組んで、うん、ケミストリーダーンってなった時に、あ、はい、同い年でこんな頑張ってんだからもうちょっと頑張って続けようって思ったの。そのきっかけケミストリーなんですよ。本当に。とじゃ一緒だ。ケミストリー一緒ですよ。ルーツ一緒ですよ。そうそうそう。一緒なんだ。そうよ。あの頃は朝やんの時から見てたから、はい、いや見てましたよ。ネスミス、道珍ネスミスの時から見てたから。あの CD もねありましたよね。その組み合わせで。そう。そうなんだ。そう。だお二人ともちょっとお話仕事上でさせてもらって、優しい二人でね。そうですよ。本当に本当に歌う時の色気がさ、うん、すごいね。しかも何がすごいって、その歌がもうそもそもデビューの時から完成されてたじゃないですか、はい、なのに、はい、今もっとの完成形になってるというか、ね、フリーザみたいなもんでさ、どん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 なんかさ、うん、削ぎ落とされてさらにこのなんか成長していくっていうか、そう素敵だな。お前ケミストリーについてどう思う。いや俺も見てましたけどね、ケミストリーさん生でも聞かせてもらったことありますし、うんうん、いやすごいよね。確かにすごいですよね。ハーモニーでしょ。ハーモニーですよ。ハーモニーだろ、すごいのは。わかるか。みんな知ってんだって。ケミストリーのハーモニーってさ、ハーモニーうまい。本当にそうなんですよね。でもそこがルーツなんだ。そこがルーツなんですよ。だからアイドルを、うん、アイドルもちろん私の世代だとモーニング娘さんとか、はい、本当に流行ってたので、はい、カード持ってたりとか、はい、写真持ってたりとかもちろんしてたんですけど、はい、その本当きっかけはケミストリーさんですね。だからアイドルになりたいからっていうのじゃなくて、まあ、ご縁があって AKB に入ったなっていう感じですね。意外だなそれ。そうなんですよ。すごいわ。ね、それで実際に芸能界入られて、はい、ご活躍されて、でさっきもねお話しましたけども、うん、しくじり先生最多出演ということで、ありがとうございます。どうですかこの、うん、しくじり先生での、うん、なんだろうこのねレギュラー陣ともね連携を取りながら、うん、トークしていただいてますけども、だから本当にバラエティっていうものがどういうものなのかって分からない状態の時かに出させてもらってから、本当になんだろう、でもこのスタジオってなんか不思議な空気といいますか、他
他のスタジオ収録だとすっごい緊張しちゃって何も言えなかったなとか入れないなとかっていうのがあるんですけど、なんか丁寧に聞いてくださったりとか、なんかその時間をかけても待ってくれるみたいな優しい空気感がすごいあったので、だから最初に本当1回目の時から、あ、なんかここは自分の思ってることが言える場所だなみたいな風にはちょっと思ってたんですけど、それでこう何回もこう呼んでいただけるようになって、やっぱその若林さんと澤部さんと吉村さんがすごいなっていうのをもう肌で感じるというか、じゃあバラエティの基礎が軸があの3人ってことだよね。そうですね、最初に触れてずっと継続してやってるっていうところで、オープニングトークとかじゃあ用意してこようみたいなところはあるんだ。だから最初の頃は本当にごめんなさいなんですけど、本当にその場で思いついたことだったりとかっていう風に喋ってたんですけど、なんかいつからかなんかその若林さんがすごい笑ってくださるなとか、なんかそのいう感じがして、でツッコミのね、あの吉村さんも澤部さんもなんかこう絡んできてくださるなみたいな風に思った時に、あ、なんか自分のあった面白いことはやっぱりこう面白く話せた方がいいなみたいな風に思って、まあお姉ちゃんに予行練習したりとか、マネージャーさんにちょっとなんかこういうのあったんですけどみたいな話して、その反応を見たりとかするようにはちょっとずつなってきましたかね。中様好きだもんね、ゆいはんの、ね、なんか本当にそう嬉しいですね。あちこちオードリーも呼んでいただいて、その時にもうすごくそのお話をしてくださって、ツッコンも行くか迷ったぐらい好きだよみたいな言ってくださって、私本当その日泣きそうになりながら帰りましたそう嬉しくて、そう、じゃあもういろんなとこにいろんなジャンルのお兄ちゃんがいるの、ね、あ、そうですね。だからなんかでもそう本当になんかそんな感じです。温かく見守ってくださる方がいるな。若林ケミストリーの日本柱で支えられてるね。確かにその私のベースはね、そこにございますので、ね、はい、なんか印象に残ってる回とかありますか。いっぱい出てきてね。そういっぱいありますけど、ね、やっぱり、ラフレクランさん解明する回。だってそうなんです、コットンって改名した、そうだよね、決めたもんね。そうか、そうだよ、実はそうだ、あれコットンの由来ってなんだっけ。あれはゴッドでしたよね。最初ゴッドってなってて、で、あれゴッド、ゴットン、コットンみたいな言ったのを拾ってくださって、コットンになったんですけど、そうだ、今売れてるもん、めちゃくちゃ見ますもんね。あれをきっかけにじゃない、なんかだから本人たちが改名してまで売れたいんだっていうところはもちろん あるけども、はい、すごくなんかいいきっかけっていうか、ね、だから私こうめっちゃうぬぼれなんですけど、なんか他の人からも改名お願いしますって来たらどうしようってちょっと思ってた。来るよ、やるよ、あるある、電話の細木和子だよ今んとこないからなんかホッとしてますけどね。いや、これきっかけにありますよ、ちょっと売れない芸人がいやいや、でもあれは本当あの空気の中で皆さんのこう、ね、キャッチボールがある中だったので生まれたじゃないですか。にしても、今俺ラフレクランって思い出せなかった、コットンでもコットン確かにもう、だからコットンさんめっちゃテレビで見かけると本当に嬉しいですし、この間もなんかお仕事で私無限大ホールになんか行かせてもらって、でそこでキョンさんがなんかいらっしゃったので、はい、あ、キョンさん何してるんですか、とか言ったらなんか逆に横山さんがなんで無限大いるんですか、もちろんホームですよ、ね、確かにそうだなと思ったんですけど、そういうなんかキョンさんはなんかずっともうお母さんなんでもう何でもしますみたいな、もう靴も舐めますみたいな言ってくれる感じになってるんですけど、なんかそんな、でもそういうのもちょっと一つ一つなんか嬉しいことは積み重なってきてるなっていう感じ、ね、この番組を軸にして縁がね、それと本当にそうですね、ありがたいです。ちなみに俺らじゃあ今改名するってなんて、あ、それはね、変えるか変えないかちょっと別にして僕らね、アルコ&ピースってやっぱり、はい、由来の意味があんまピンときてないです。あのアルコールと平和の平子のピースなんですけど、はい、マルコピースとか、あ、まあ間違えられるから、めちゃくちゃ長いからね、そう、長い上に意味もないから、もう何でもいいですけど、例えば今印象でも何でも響きでもなんか高級時計とかちょっと待って、
高級度胸だって高級度胸結構見せつけてきてる見せつけてない見せつけてない高級度胸でもなんでもないよだってなんかこう街がこうやってなんか高級度胸が見せつけてない高級度胸にお前ちゃんと見えてるから売れねえ高級時計は嫌ですね、うん、ちょっとねやっぱ皆さんがいてね生まれた改名なので、まあ、この私だけじゃやっぱ厳しいですけど ね, どねすごいなそういうのねはいでもまあハイクオリティウォッチとかハイクオリティウォッチも覚えづらいよそんなの覚えづらいよそうかまあ、コットンは確かにすごかったな、うん、本当に、どうですかで今ね一人こうしてバラエティーなんか女優さん活動さまざまな、ね、分野で活動されてて、うん、お悩みだったりとか、うん、なんかこれに関してはちょっと行き詰まっちゃってるなみたいなのってあります？そうですねやっぱ卒業してから舞台ミュージカルとかとこう並行してバラエティーと一緒にやらせてもらってて、はい、それがやっぱり自分のやりたい形だなと思うので、うん、そうやっていきたいんですけど、はい、あのバラエティーの中でちょっと目標みたいなのが生まれてきまして、うん、今までやっぱりこうゲストで出してもらって、うん、芸人さんと一緒にゲストのところにいさせてもらうっていうのが多かったんですけど、うんはい、なんかその先日鹿児島のテレビで、うん、その和田まんじゅうさんと大鶴肥満さんと、はいアタック西本さんと私の4人でロケという、うん、もなんかあったっていう番組があったんですよ、うんうん、でそれはなんかなんていうちょっと進行みたいな感じでやらせてもらったんですね、MC はい、MC みたいな、うん、でなんかあこういうのをちょっと今後やってみたいなっていうふうに思ったんですよ、はいはい、なんかそういうのでなんかアルピーさんのお二人が、うん思うなんかこういう感じでいるといる MC とか MC のアシスタントの方だとありがたいとか、うん、なんかやりやすいなって思った、うん、なんか、うん、言い方、はいはいはい、みたいなのってあったりするのかなっていうまず何よりもやりやすい助かるなって思うのは、うん、ゲラゲラはまあ助かりますよねそう本当に笑ってるのかどうかはまた別として、はいはい何かにつけやっぱ笑ってくれるっていうのだとこっちも乗ってくるから、うん、用意したものつまんなくても逆に乗っかってってそこでなんかまたエンジンが別のエンジンが回るっていうかそれみんな全部の芸人そうでしょうけど確かになるほどゲラだもんマジでゲラですね私本当にだから面白すぎて結構本当このシンプルにお腹が痛くなって帰りますもんしくじりの収録笑い研究部とか特にですけどあそうそう面白いこと大好きなので関西人でもあるので声質も回しの声質あ確かに MC 側の声質、うん、MC 側の声質、うん、ちゃんとなんか乗っかってトークもできるし、うん、あとは説明文もどうしたって出てくるけど、はい、それがすごいすんなり入ってくる声質っていうかそういうのもちょっとあるんですね要素としてはいやあると思ういけるんじゃないの、うん、そっちの本当ですか、うん、やりたいなと思ってるんですよね、うんうん、いや、いい続いてアルコ&ピースなんかあるみたいな言われたいもん変回してんじゃん、うん、めちゃくちゃ回すんじゃない、うん、いや雑な振りですねいやこの間電車でねって言ったらゲラゲラ笑ってたらやっぱ気分いいもんあ確かになるほど、うん、ちょっと、ねうん、あとやっぱりこのそこはかとないはんなり感もやっぱりはんなり感もあるねやっぱ京都感ありますよねそうそうそうこの感じでこう続けていくでいいですかねあるんじゃないですかあると思いますよいいんじゃないですか、うんうん、日本のぶっといレールはね若林とケミストリーで続いてるわけですから太い輪立ちがあるわけですからねレールが出ちゃいますからねねえすごいですルーツがありがとうございます